んこんにちは、ミセスホリデーです。今回はリクエスト企画です。以前こういったオーガンジーのリボンのアクセサリーを作る動画を発表したんですけれど、その時にまたリボンを使った動画何か作ってほしいっていうリクエストがあったので、今回はそのリクエストにお答えして、前回とは違って柄があるリボンにしてみました。ただ無地のリボンでも応用は効くと思いますし、この方法でまた皆さんの作るものの幅が広がったりすると嬉しいなって思います。それでは早速始めてみましょう。今回使う材料をご紹介します。リボンとビーズは2種類です。そして金具、ピアス、イヤリングどちらでも良いです。今回はイヤリングの金具で作ってみたいと思います。リボンの作業に使う針と糸、そしてシャワー台に使うテグス、こちら3本のものご用意ください。お使いになるリボンをだいたい7センチくらいでカットします。リボン買った時の癖がついているもの、アイロンで伸ばしてもいいですし、今回の作り方だと別に癖がついてても大丈夫です。私はちょっと面倒なのでこのまま使います。針と糸ご用意ください。リボンのちょうど真ん中に当たるところ、玉結びをした糸をだいたい1センチないぐらい、5ミリ、7ミリぐらいでしょうか、ぐしぐしと並縫いをします。リボンの中央、縦のラインで縫っていきます。そうしましたら、糸をぐぐぐぐぐっと引いてください。こんな形になると思います。で、糸を強く引いた状態で玉結びしてしまいましょう。リボンの折りの目が粗い時があって抜け落ちる心配がある場合は、玉結びをしたそばで軽く糸をすくいまして玉結びを縫い留めます。もう結んであるのでここでカットします。で、この時にリボンの切った端の部分が糸の繊維出てきて気になるなっていう場合は、透明のマニキュアでほつれ止め代わりに薄く縫ってしまいましょう。お選びになったリボンがしっかりしていてほつれてないなって思ったら、この作業はなさらなくても結構です。物によってはね、シミになったりもするので。じゃあこれを2つ作ります。こんな感じで2つできましたでしょうか。次にシャワー金具使います。ここからはほぼこの中での作業になります。自由にビーズを通して組み合わせるのと違って、表現する場所がもうここの中って決まっているので、こういう風に決まっているものの方が作業しやすいなって感じる方もいらっしゃるかもしれません。先ほど作ったものをシャワー台に縫い留めてしまうんですね。つける前に一度自分で配置、どの面を見せると、例えばですね、これ玉結びがあるんですけれど、玉結び見えないようにこっち側下にしようとか、そんな感じで軽く配置してみてください。ここを隠すので玉結びが見えないように針を通して、このね、ぐしぐしっと縫った内側だったらひだで隠れるので、そして出てきた糸をシャワー台のこの辺り、2列3列目にかかるかなっていうこの辺りの位置に縫い留めます。もうすでに穴が開いているので針の通りがすごく良いと思うんですね。入れた穴確認して近くの位置ですねになるように戻していただければと思います。だいたいリボンの始まりの部分2箇所で、もう片方のこの端に当たる部分、固定させたいところをそうですね、1箇所から2箇所留められればなと思います。
裏を返してみるとこんな風に先ほど留めた位置から糸が渡ってますね。この時に糸プカプカしないようにリボンを押さえて糸を引いてください。1つ目付け終わりました。こんな風になってます。ちょっとここが糸出ているので、ここに重なるように2個目つけたいと思います。1個目と同じように針と糸を使ってシャワー台に固定しましょう。縫い留める位置としては半分ぐらいはリボンかなぐらいの留め方で。裏から見るとこんな感じです。端を点々点々って留めてってます。なんかね、こう外側触ってプカプカして安心できないわっていう方はもうちょっと留めてもいいです。ただ気をつけてほしいのは、あんまりね縫い留めすぎてせっかくこう立ち上がってるリボンを潰さないようにだけ気をつけてください。自分で良いなと思ったタイミングで玉結びをして、じゃあ次はシャワー台のこの半分の部分、ここにビーズを留めていきます。テグスの3号をだいたい50センチぐらい切ってください。じゃあこのビーズ2つ比べた時にこっちのグレーのビーズの方がちょっと大きいので、これを一番最初に留めるビーズにします。こっちの右半分は雫型、こっちの左上、この部分グレーで固めようと思うので、だいたい中央より少し左側に寄っているところにこの糸を出してみようと思います。こんな風に2本出して半分くらいになったところで、一番最初のスタートのビーズを通してもう片方の糸で交差させます。同じ方向から2本間違って通さないように、今来たビーズと反対側の穴から通して、ビーズから出た糸がこんな風に左右に出てるような感じです。で、先端の方を持ってビーズをそーっと下ろしていきましょう。どうですか？ビーズ収まりましたか？もしね、もうちょっと下がいいなとかそういうのがありましたら、今の方法をもう一段下で留めてください。私はこの位置でもう留めようと思うので、片方の糸少し手でこう押さえておいて、自分が通し戻しをしようと思う糸をシャワー台の穴の向こうへ通します。もう一回通すとビーズがしっかりグッと入ります。次にこっちの糸緩まないように持って、反対側の糸も通し戻しをします。こんな風になってます。今ね、こっちが糸の力強くって、こっちが立ち上がって伸びてるので、少しビーズ持ち上げて上に、糸の出るバランスが半々になるくらいにしましょう。この後ろで軽く掛け結びをします。自分が今かけた方、こっちから向こうにかけたって思ったら、今度は向こうからこっちになるようにこう一回かけて結ぶ。ねじれがですね、同じ方向にならない力の玉結びになるのでほどけにくいんですね。次にですね、ここの部分に雫型、涙型のビーズを刺してみます。使うビーズを通して、で出てきた穴の隣に糸を通してこんな風に立ち上がります。この作業をあと2粒このビーズのそばにしましょう。
ビーズこちら3つ通した時点で自分で良いなと思った場合は、後ろにある糸をですね、一回またここで玉結びで留めましょう。作業のポイントとして、何回かに1回玉結びをして留めるとビーズの固定される力が都度かかりますし、テグスの糸の伸び防止になるので、最後に1回必ず留めはしますけれども、作業の途中の段階でもまめにかけて玉結びすることをおすすめします。この位置かな。こう裏を時々返してみて、糸がこうたわんでないかだけよく見てください。上ではねこうギュッギュッてもう大丈夫と思っても、後ろでねたわんで止まってたりすることあるので、ここ今1個通しただけなんですけれど、糸引いてそのままこっち側に作業しようかなと思ったんですけど、ちょっとね安定させたいので、やっぱりここでも玉結びして1回安定させたいと思います。常に両方で作業しなくてもよくって、ある程度もうあとこれくらいあれば十分だなって思ったら、長くて邪魔な部分切ってしまっても良いです。最終的に玉結びをする分だけ必要です。こんな風になりました。ビーズの部分これで良いなと思ったら、裏で玉結びをして接着剤で固めます。良いなと思ったらこの反対側の方をつけますが、人ってこう掴むところがこう突起が出てるとこだったりするんですね。ちょっとプカプカして気になるとか、糸の引きが甘かった場合はビーズのこの穴に通し戻しをしたりですとか、ちょっとこの辺もまだ縫い留めが浅いような気がしましたら、また針と糸で気になるところを留めてください。身につけて複数回こうだんだん使っていくうちに、これがどうなるかっていうところまで考えられないものになってしまうと、すぐ壊れたり修理が必要になってしまうものになるので、最初に作る段階でそのあたりのことをしっかり考えられるようになればいいんじゃないかなと思ってます。で、金具をここに留めるんですが、まず最初にペンチで爪を2箇所軽く内側に折っておいてください。こっちが開いたままです。そしてイヤリングの場合、この金具の向きに対して正面の上下っていう風にもう位置が決定してしまいます。自分がこの今作ったものをどんな風に耳につけたいかなっていう風に考えてください。位置が決まったら、先ほど折ったところにスッとまずは重ねます。重ねて前から見て、よしこの配置でいいぞって思ったらそこで止めましょう。軽くここ折ってるだけですが、ここ2つはしっかり立ち上がってるので、ペンチで倒していきたいと思います。ここの裏面積広いので、ここ尖った傷とかたくさんつくと目立ってしまいますので、それを防ぐためです。ビーズの糸の部分を傷めないように力をかけて爪を倒します。大丈夫かな、傷ついてない。でもしこの巻くのがですね、やっぱり力でどんどんここも潰れていったりするので、気になる場合は薄い布を合わせて使いましょう。よくこう革のはぎり屋さんとかにあるような薄いこういうヌメ革の伸びが効くものなんかを
1枚用意してアクセサリー作り用っていう風に用意するのもいいかなと思います。なければハンカチとかでこうカバーしたりとか、何か布を当ててっていうことをおすすめします。布使う時はここに布がかからないように、こっち側の裏を布が干渉してペンチの力が金具の傷にならないようになれば良いので、一回軽くここ曲げて折り込んで、それから一気に倒すのが良いかなと思います。先ほど最初に軽く折っておいた2箇所がまだ少し押しが、ここのグッていう力が弱いと思うので、ここも金具の傷をつけないようにもう片方作る時に同じ配置にしても良いですし、左右こうずらしても良いと思いますし、金具つける時だけ向きをですね、しっかりと私が欲しい形って何だろうっていうのを決めてから、イヤリングの方はこの皿をつけると良いです。上下左右が決まっちゃうので。今回の作り方、手作業っていう部分が多いかなと思うんですけれど、他の人のデザインともまた差をつけられるようなものになったんじゃないかなと思います。